はい、今回も皆さんに宿題を出したいと思います。さらに難しくなっちゃうよ。1、2、3で高く上げる。これは非常にボールコントロールを良くするため、ボールフィーリングですね。1、2、3、これを皆さん家でもできる、僕もできる、あなたはできる、頑張ろう。西のキングカジこと、カジアキラでございます。今日はですね、沖縄で今キャンプ中のですね、ガンバ大阪の選手、今日はなんと初登場のよく喋る選手でございます。その選手をですね、ちょっといじってみたいと思います。じゃあ行ってみましょう。カジ散歩。今回のゲストはですね、なんとカジ散歩、お、意外なの、初登場。この選手めちゃくちゃ喋ってくれるからね。井出口洋介選手です。どうもお願いします。どうもシーサー。やいや、あ、やってくれた、やってくれた。沖縄どう？はい、あったかいです。でも半袖で大丈夫？あ、全然大丈夫ですよ。あ、そうなんや。ほんならもう今あれやね、新しくまたチュセジョン選手入ってきてるから、どう？いや、すごく技術高くて、ザ・ボランチっていう感じの、ボランチの砂漠タイプ。はい、砂漠タイプ。へえ、ほんじゃちょうどあれやね、今年もまたでも連戦続くからめちゃめちゃハードや。そうですよね、 ACLが一番すごいですよね。いや、やばいよ。1ヶ月ずっとでしょ。はい、中2日で6試合ですかね。うわ、楽しみは楽しみやけどね。はい、うわ、これは大変やと思うわ。またでもコロナやからもうね、いろいろ大変やん。普通の生活ができない状態になってるから。今キャンプとかでもどうなん？どこにでもマスクつけるのと、部屋の移動と行き来は禁止っていうのはあります。あ、ほら、部屋で、一つの部屋で溜まったりとかしないってこと？しないでねっていうあれですね。うわ、それは大変なキャンプやな。ストレス溜まるな。でもまあここまで、でもチームとしては仕上がり良かった、いい感じで来てる。まあその新しく取り組んでる最中なんで、うん、まあコンディションとかは多分みんな徐々に上がってきてると思うんですけど、うん、やっぱり最このやりたいサッカーを完璧には再現はできてないかなと、課題が多い感じですかね。うん、はい、わかりました。じゃあちょっとここまではちょっと今あの沖縄の情報を聞いたんで、ここからはちょっと企画に移りたいと思います。これからいきましょうか。このお題からいきましょう。このお題についてちょっと、はい、日本と海外の違い。まあ、まず最初僕スペインに移籍したんですけど、うんうん、まず一番最初に驚いたのがクラブハウスが全然違くて、ボロボロで、そこが一番驚きました。スペイン？はい、めっちゃ綺麗っぽいけどね、スペインって。なんかね、全然僕行ったとこ田舎町、ああすごかったですけど。人の違いとか感じひんかった？日本人とそのスペイン人の。まあ向こうの人の方がまあ陽気でしたかね。ああ、はい、人としては。で陽介もあのスペイン語でペラッと喋って。いや、喋れないです。喋れない。どうやってコミュニケーション取ってんの？本日はガンバ大阪サッカービジネスアカデミーのオンライン説明会にご参加いただきましてありがとうございます。まあ、アイデアであったり柔軟性があったり、そういったことも必要ですけれども、やはり、まあ、情熱があれば解決していけると思いますので、まあ、スポーツに対して熱い思いを持っている方、まあ、こういった方々に来ていただきたいと思っております。
学んで、まあ、自分の将来であったりスポーツの関わりを、考える上でもこういった、ガンバ大阪サッカービジネスアカデミーを受講していただいて、まあ、その上で、ご検討いただければと思ってますので、ぜひ、迷っている方は一歩踏み出して、受講いただければと思ってます。同じチームメイト同士でさ、飯食いに行ったりとかするの？ご飯なんか、はい、しました。あ、そうなんや。はい。へえ、俺アメリカの時一回もなかったな。なかったですか？なかったな。なんかみんな一人一人がなんかあれやもんね、個人がなんていうの、個人で行動するから、はい、なんか仲間っていう感じじゃないんよね、アメリカって。練習終わってじゃあみんなバーっても帰っていくんですか？一人一人サッと帰っていく。それはすごかったね。なんかだからもうチームワークとかっていうよりはもう個人がどれだけ目立ってなんか違うチームに移籍するかっていう、ビッグチームに移籍するかっていう、そういう感覚やった。多分スペインとかそういうのない？結構仲いいんや。仲いいっていうより、言うよりかなんかご飯食べてカフェしてみたいなのが多分好きなんですよ、多分。あ、なんかずっと夕方まで、うん、なるほどね。それが、はい、ただ単に好きなんじゃないかな。その雰囲気楽しんでみたいな、カフェのその外のオープンテラスとかで食べてみたいな。ああ、そうです。そういうことね。はい、サッカーの違いは、まあ、スペインは2部でしたけど、すごくなんていうのか、一人一人技術が高くて、うん、ちっちゃいけど強いし速いし上手い選手も多かったし、このチームとしてのなんていうのな、ポジショニングとかもめっちゃ徹底されてたイメージはあります。でもドイツも行ったよね。ドイツの方が日本なんていうのな、似てる、 J リーに、はい、似てました。なんかドイツって大味なサッカーしそうな感じやけどね、ボーンって蹴って走るみたいな、大雑把に言うとね。はい、やけどそういう部分も全然ありました。あ、あるんや。人的にはチームメイトもそうですし、そういう街の人たちとかもなんか優しかったイメージがあります、うん。でも外国人ってさ、なんか入ってくるよね、すぐこう陽気やし、なんなんやろ、なんか日本人ってそれは人に見られてるっていう意識が強すぎて、なんかこう照れたりとか、こう喋りかけるのをやめたりとかってするやん、結構。でもどんどん外国人の人って結構来るよね。ああ、はい、懐に入ってくるじゃないけどさ。だからそういう経験もあってのあれかな、陽介今そういうなんやろ、めっちゃ喋るようになったんかな。いや今めっちゃ喋んないですよ別に。うん、そうやんな。喋ってるイメージが全くないもん。はい、喋ってる、あの今来てる、ほらガンバに来てる外国人選手とか喋ってる？まあ、ちょっと挨拶はしました。挨拶だけか。ほらもう逆の立場やったらさ、ほら喋ってくれたら結構嬉しいでしょ。陽介がスペインとかドイツとか行った時にさ、うん、逆の立場になったら多分喋りかけられたら結構嬉しいと思うからさ。そういうとこ。けどセジョンが来た時は、うん、まあ通訳通してですけど、まあちょいちょっと言ってましたよ。え、どういう選手？結構内面的には真面目な感じ？どうなんですかね、真面目なんですかね、分かんないですけど今のところは。もうそこまで掘り下げて、ちょっと内面まで分かるようにちょっと2人で語り合って、はい、語り合います。語り合ってな、はい、頼むよ。もう今年のガンバのあれやから、もうみんなコミュニケーションとなんとなかなか強いチームにならへんからね。はい、じゃあちょっと次いきますね。ボールダッシュのコツ、これ聞きたいな。はわざとこのスペースを開けといて、カジさんと…いや、そうやろな。